どこまで行けば。友よ、ここに至るまでその手でいかなる時代を作ってきたのか、それを世に教えてくれ。さあ、購買よ。時代をかけし者の力、見極め伝えてくれ。いいですよ。安き子。ご神託がありました。あなたは嵐を呼ぶ雲であると。だからズババババババーッと振り払っちゃいますよ。卑弥呼様と足利さんにお願いされちゃいました。だからあなたを見極めます。いい人か悪い人か。いや、呪わないで。お願い何でしたっけ。ヒョステル様がご健在である以上敗れたとは思わぬ。天に投げ打ち。ご神託通りにしていればみんな幸せになるのでしょうか。どの方ももっとホッとするべき。ワビスケ様、心静かに休まれます。やっ、あなたのことは分かりました。私はそれを伝えに行きます。このまま伝令されては警戒を強められてしまいます。この戦、帝は娯楽のおつもりで、我らは命がけよ。伝えなきゃ。見事。友よ、望むものを申せ。たちならば王天た道を使わそう。あの千万すら乗り越える気か。身の程知らず。幾百の時を経てもなお滅びぬ国、そこへ導きうるはただ一人、このアマテラスの巫女のみよ。貴様の情報、帝への奇跡にもできる。見極めておいて無駄はなかろう。言うと思ったか。結構なお手前だなんてよ。一輪は陰らせぬ。断じて。足利公に謁見なると思うなよ。潔い死に様じゃねえか。好きだぜそういうのは。考えるな。生き延びられればいいなんて。貴様、我が思った以上の駒であったか。報告はしよう。形ばかりであろうと。雲の子は血が強いんだ。悪い夢だ。これにそれ。また戦か。
茶くらいゆっくり立てさせてくれよ。神よ、将よ、ヨステル様の意のままに燃えよう。これで情報を秘匿できる。すべては我が盤上の。勝負あり！お見事にござりまする！下郎は地に伏せろ。ならばよし、俺たちは。この木に仕掛けた策など古今例はないよ。その方らであればなせるであろう。期待する。足利の皆にかけて。友よ、感謝する。よくぞ我が神に輝ける生を与えてくれた。ヨシテル様に認められれば将来は約束されたも当然。残り一つだ、気を締めていくぞ。さっきの技伝授していただくわけには参りませんか。やれやれ、払う杖も残っておりませんか。古い貴様ら、足利の名を地に貶める気か。この日の元に幾度となく繰り返されし選定の儀、いざ問わん、そなたは誠の主なりよ。そなたが帝にもたらす、私はそれを見極めるのだ。こいつ喉越し悪そうだが、お前が試しとけよ。適当に。待って、そんな急に。神なんざ信じるかよ。また押し付けられるんだ。不都合、その嘆きは正当なのよ。この私の響きは心ゆくまで憎い。惑わず臆せず。願わくばあなたが帝を満たせし者であらん。しかと見極めました。バカな、我らは足利将軍家なのだぞ。今し将軍の座を降りたことすら道楽に過ぎない。僕がこうして喋っていられるうちに、貴様など引いてください。中心会議であった。あれぞ、あの者を熱く弔ってやってくれ。はっ、よいよ。帝よ、かの者の魂は私を。助かります。この戦いはいつまで続けなきゃいけないんだ。決まってんだろ。飽きるまでだよ。向こうさんか、この俺がな。世が望むは人々が限ろう熱き時代、全てのものがさんさんと輝く生きた時代。さあ友よ、今こそ創世の時。世の勾配を全て打ち進んだはその方だな。見事だ友よ。その方こそが
世の待ち望んだ伝令よ、生まれながらにして次を宿す。そうか、勝ったぞ。これが妬ましいという感情か。妬ましいだ。バカ言ってんじゃねえ。だったらなんで俺はあんなに寂しかったんだよ。天の熱、この風、雲よ、ロは登るぞ。雲よりも天よりも高く。俺とお前で作る戦か。なんだ、同じじゃねえか。いいな。これはいい。これよ、これが世の望むもの。命を賭してこそ限ろう新しき時代の熱よ。僕はかけたくなんかなかった。望まずに聞こえる声なんて寂しげだけでよかったんです。近づけないでください。あなた心を、うん、全てが終わった。共有庭をたしなみたまえ。乱世に揉まれし、アラム社の武芸とやらを。破れる覚悟はできていたはずだ。黙して受け入れられよ。余裕だな。正座しながらでも勝てちまうか。将軍なのに手向かいしてよいものか。次にし合うときは世の鬼丸国綱を使え。あれば面白き勝負となろう。世はここまでだ。友よ、人々を導け新しい世界へと。じっとしてろ、ワビスケ。僕はどこまでさまようんだろう。俺はいつまでさまようんだかな。